い、おはようございます。フォルテです。はい、本日は皆さんにお伝えしたいことがございます。ひげ剃ってないです。本日やっていきたい課題は、クマンバチ。ブーン、ブーン、クマンバチっていうね、スズメバチじゃないですよ。クマンバチ。パタパタパタ。はい、というわけでね、今日やっていきたい課題なんですけども、クマンバチです。クマンバチは、結構大きめの蜂です。皆もご存知ですかな？なんか結構太った蜂です。でかいっすよ。で、前回ね、多分クマンバチの動画で1時間で、練習どれだけ上手になるのかみたいな動画を出したんですけども、それをやる理由となったのは、テッコちゃんっていうサックス吹きとクマンバチを一緒に演奏ストリートピアノでしないといけないってことで、ある程度弾けるようにしないといけないっていうことで、どうにか1時間で集中して弾くっていうことをしました。で、今回伝えたいのは、どうやったら、短期間で1時間でガッて上手になるのかっていうことについて、動画を作っていきたいなと思いましょう。まず、一番大事なのは、その曲がどんな曲の構成なのかを、まず聞いて分かるようにしましょう。何分ぐらいの曲か、そして難しそうなところはどこか、ある程度自分の中で目星をつけておきます。その状態ができてから、譜読みをしましょう。まあ、この曲だったら、この曲だったら半音階の部分が多いです。ずっと半音ずつ下がっていったりとかします。まず、そこが注意点です。で、よく動くのは右手。ですので、右手を中心的にまず弾けるようにしましょう。ゆっくり。ここまでが1フレーズ。そしてさらに1オクターブ下に下がって、これが分かりますよね。で、さらにまだ下がる。そっから下がらない。改めまして。で、さらに1オクターブ、こっから下がって、さらに下がると思ったら、これを繰り返す。ってことは、皆さんよく考えてください。と、全部同じです。だったら、まずとりあえず、ここまでのフレーズができるようにしましょう。それをしてしまえば、1オクターブずらすだけなんで、他はできるようになります。とりあえず、1個のフレーズだけが極力ものすごく上達することを考え、まずはね。できるようになるまでここまでやります。それができるようになったらさらに1オクターブ下のをつなげて弾いてます。つなげた時にはもうある程度弾けてます。おし、いけたいけたいけたってなったらもうここは弾かなくていいです。で、そこから左手が入ってきます。そこまでまず重要視しないでいいです。で、右手が極力たくさん先ほども動くって言ったんですけど、この動きはできるようになってるってことなので、さっきのこの1オクターブだけで1オクターブ感ができるようになってたら弾けてるってことなんで、新しい動きが出てきました。この動きがまずできるようにしましょう。そしたら次、また半音上がったりとか、これができるようになったらつなげる。こんな感じ。もう弾けるところは極力カット。次、
まあまあある程度しとったらこういうことばっかしとったら弾けてます。次出てくるのが左で、できるようにしましょう。で、するためにはまず指の動きを確認します。ここが弾きやすいです。しかし、ソラからソシに移るときに多分事故が起きます。そういう時のために、あ、間違えたね。こういうことが起きます。こうこう、うん、って感じでね。ソラソシ、このつながりができるようにしましょう。それができなったら弾けるようになってます。ね、この辺はいいです。全部同じ、あとはほとんどです。これが全部、この曲は大体こういう動きしか出てこないです。うん、ほとんど同じ動きが多いです。だから違う動きだけをひたすら練習することによって、同じ動きは絶対弾けれるようにしてたら、違う動きの時はもう弾けてるということになるんです。多分まあ同じところを何回も練習しないと今まで何回も言ってきたんですけど、1オクターブずれたら違うことだと思って練習する人が結構いるんですよ。でも弾けますので、1オクターブどっかの方が弾けたら、でまあこの部分的な練習ができたら、次は両手でやります。で、両手でやる際は、今まで練習した部分的なスピードよりも半分以下のスピードでやってください。理由としては、もう頭の中に一個一個の音がもう頭にあるように弾いてください。ミレレレ、ミレレド、ミレレド、ミレレド、口の中で言えるように、僕はまだ言えなかったので練習が必要ってことなんですけども、一個一個の音が一個一個言えるように言えるようにするってことは、ミレレドファミレでこのテンポじゃなくて、ミレレドミレレド、このテンポ。これ以上早く言うと、ミレレドドファミレって多分言えなくなりますよね。だから言えるテンポで練習してください。ミレレドドファミレ、ミレレドドドレレ、ミレレドドファミレ。ミレレドドファミレ、ミレレドドドレレ、ミレレドドファミレ、ミレレドドドレレ、ミレレド、あれ？なので、これが言えるようになるテンポ。で、これの言いながらができなかったらさらにテンポ落とす。なぜ口も一緒に出していくかというと、口を一緒に出すことによって頭に音が染み付きます。それによって、今まで例えばね、もしまだ鍵盤と楽譜を見ることに慣れてない方だったら、頭の中で音楽ができた時点で自然とある程度弾けるようになってます。これは天才とか才能とかの問題じゃなくて、例えばまあスーパーとか聞き馴染みのある有名なヒット曲とか頭に残ってたら、なんかほんまに歌おうとした時にある程度ちょっとね、聞いたら歌えるようになるじゃないですか。それと同じ原理です。聞き馴染みのない曲をいきなり歌ってって言われたら、いくら歌が上手い人でもやっぱわかりません。音程の差とか、どういうメロディーになってるのかわからないですけども、聞き馴染みのある曲になった瞬間に、それはすごく、勉強とかするときには、すごくカラオケとかで歌うときにも、ある程度歌えるじゃないですか。それと同じ原理で、
聞き馴染みのある曲にしてしまうんです。自分で歌い散らかして、そして頭で染み付けてメロディーを、それで歌い散らかしてできないところを練習していく。するとこの前僕が出したような1時間最強上達法みたいなねことにもつながってきます。あれはもう僕はこういうのを習得したことによって、あれをコアにコアに大量にね、自分なりの練習プログラムでできないところを弱点化してどんどん強化していった1時間だったんですけども、皆さんには皆さんなりの、強化しないといけない部分がたくさんあると思います。だからこそまず誰にでもできるメロディーを頭の中にもう植え付ける、ギュッとギュギュギュッと、皆さん真似してみてくれたらなと思いまっちょ。ヒゲ生えてきたよね。また剃っとくよ。というわけで脱毛行きたい。ここまで見てくれてありがとうございまっちょ。それではグッバイ。見てくれてありがとね。よければグッと回してて、なんならチャンネル登録してね。ゴリマッチョ、ウソマッチョ、マッチョマッチョマッスルボー、マッチョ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 。